ちゃうまそう。ええ感じでしょ。いらっしゃい、みやみやでーす。本日のおすすめは、イカの唐揚げです。ちょっとビールのつまみが欲しなったんで、イカの唐揚げ作ろうかなと思ってます。で、今日業務スーパーで、まあ今日というか業務スーパーで、簡単。これマイカリング。もうカットされているんですけどね、これ使って唐揚げにしていきたいと思います。じゃあ早速やっていきましょう。はい、そしたら、これ今袋開けました。とりあえずレンチンかな。さすがにね、凍ってるし。結構入っとる、 330g で、やったかな、300円、400円ぐらいやったかな。無駄がないからね、まずね。多いか、いいか。あ、キッチンドランカーみやみやです。唐揚げ作ろう言うた時点でも飲んでますよね。わかるでしょ。今こんな感じで入ってます。 330g、 結構な量。これまだ全部じゃないですからね。これで3分の2ぐらい。まあとりあえず解凍しましょうか。はい、解凍できましたね。やっぱ結構水出ますね。ちょっと絞っときます。よし、ではこれ一回絞ったやつで、衣を作っていきます。卵、溶き卵、ちょっとつなぎで。まあ、卵1個、まあ多いな、1個は多いですね。溶けたら、まあ半分ぐらいかな、半分ぐらい入れました。残った分は明日の卵焼きだろうが、味噌汁だろうが、何だろうが使いますからね。はい、じゃあ、塩コショウしていきます。5振り、軽く3振り、3、4振りで、生姜、鶏肉の唐揚げ作るような要領でいいかなと思います。で、ニンニク、こうか、ニンニク、生姜で、ちょっと料理酒入れます。と、濃い口醤油、小さじ一杯ぐらいかな。はい、で、オイスターソース。また分量は、具体的な分量は、概要欄に書いておきます。まあ、大体これで小さじ1ぐらいかな、今入れました。はい、じゃあちょっと揉んでいきます。もうめちゃくちゃうまそう。はい、じゃあこれで片栗粉を入れて揚げていきます。はい、そしたら片栗粉、これも業務スーパーの1キロ入り、ちょっといくらかとか全く忘れましたけどね。これも一応測っておきましょうか。
ちょっとかな、今でまあ大さじ1杯半ぐらい。こうやってあんまりゆるゆるやともうビチビチ跳ねますから、ちょっとゴテゴテぐらいが、まあ衣もね美味しい味付けしてるからちょっとこうしっかりめに。なんで大さじ1杯半にしたのかわからんぐらい、今大さじ2入れました。ちょっとやっぱ水出てきますね。3の半分の4。5杯半、大さじ5杯半でこんな感じ、ドローって感じ。あの粉まみれにするとなんていうんですか、こう結構油っこうなるんやけど、これも天ぷらみたいな感じ、しっかりまとって。これでほな温まったら揚げていきましょうか。はい、じゃあ温まってきたんで入れていきます。ね、ちょっとこうしっかりめの衣にしてるからバチバチとはならない。すぐ食べれる量だけ入れといて。めっちゃうまそう、いい感じでしょ。でひっくり返してくださいね。まあこれね結構火まっすぐ入ると思います、火は通ると思いますけど、まあ決して生食用じゃないから完全に絶対火入れてくださいね。うまそうこれ。もうあらへんし、よし、もういいですね。うん、いい感じいい感じ。もうほな揚げていきます。リングめっちゃ持ちやすい。で中はもうし、なんていうか、かの場合プリプリできました。まあ普通っちゃ普通なんですけどね、こういうのがいいんですわ。あーうまそうやなこれ。とりあえずちょっと盛り付けて、これもあれやな、ちょっと立ち食いします。いただきます。いやこれやばない、めちゃめちゃうまそう。いただきます、いただきます。うん、イカプリプリで味付けももちろんちょうどいいんやけど、イカいいですねこれ。いやこれめっちゃうまいわ。あ、ない。唐揚げといえばビールでしょ。唐揚げ揚げる前から飲んでにきよね。あーうまっ、これはやったほうがいいでしょ。うん、これ言っときましょうか。もう
合わへんわけないしね、マヨネーズ。一味とかも、まあ僕も苦手やし、あれなんですけどね、辛いの。はい、うまい。はい、うまい。おいしないわけないからね。毎回うまい。毎口うまい。じゃあ、ゆっくりいただいていきます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。